はい、どうもセイリーです。 KOF98 アルティメットマッチオンライン実況の方やりましょう。本日は12月の29日、2019年もね、もう本当にね、終わろうとしてます。もう年末も年末なんですが、まず最初に皆様にお伝えしたいことがありまして、まずね、このセイリーチャンネルのゲーム実況チャンネル、チャンネル登録者数が5000人いきました。いや、本当にありがとうございます。もうこれはね、本当に普段見てくださってるあの皆様のね、おかげで、まあ、こう応援があったからここまで、来れたんかなと思ってまして、で2018年の6月ぐらいからこの実況動画っていうのを初めて、ゲーム実況ですね、人生で初めてやったんですけど、やっぱね、この好きなゲームやからこう続けてこれるっていうのもあるし、であとは見てくれる人がね、こうどんどん増えてきて、こうコメントとか応援とかいただいて、まあ、ここまで来れたんかなと思ってます。まあ、なんとなくあの2019年の年内に5000人いけたらいいなと思ってたんですけど、本当にギリギリね、あの一応目標にしてた数字なんで、まあ、そこをこう達成することができて本当に嬉しいです。本当にありがとうございます。で今後もこの KOF 有名オイルのアプリは、サービス終了するまではずっと配信もね続けようと思ってるんで、よかったらこの引き続きね応援してくださるとありがたいです。で今回は年末なので、まあ、年末らしいことをしようかなと思いまして、であとチャンネル登録が5000人いったということなので、あの僕のこの過去の動画を振り返りまして、で KOF ユーモールの2019年がどういう感じやったんかなっていうのをね、まあ、僕自身結構忘れてるとこもあるんで、まあ、振り返りながら、ダイジェストみたいな感じで、動画をですね編集して出してみようと思ってます。もう本当この1年間でね、あの目まぐるしく、キャラとかその戦力とかですね、そういうインフレ状況もあるので、まあ、それも変わってきてると思うので、まあ過去をねちょっと振り返りながらね2019年を締めくくろうと思ってるので、よかったら、見てください。明けましておめでとうございます。今年もね、2019年も KOF98 アルティメットマッチオンラインをやっていこうと思います。そろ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 です。お、はー、来たー、出ました。26回かな。でこれやばいですね、桃子1位か、うわははシュンエも大概やなこれマジでえぐいえぐいえぐい、なんだこの戦いはまずこれ必殺技なんですけども、この軽くですよ、軽く。俊英もほぼゲージ満タンなんですけどね、クリティカル出て7割ぐらい減ってますね。闇払いからの再起はスキルは出ないが、再起なんと1体で頑張ってますよ。さあ4対1からどうなっていくのか。 S マックス霞、うおー、石化している。石化はえぐい。この石化はちょっとソラテノさん的には痛いか。八坂岳で削っていきたいが、クリティカルが出てもあんまり減らない。わしば落とし、クリティカル出ない。うおー、39万しか食らわない。これやばいっすね、マジで。これベジータさんの再起 S マックスの効果でめちゃめちゃ硬くなってますよ。あと火力も上がりまくってるので怒り下げられたけど、打ちますよね再起なら。うおー、マイターン打ってきますよ一人でバッタバッタ倒していきますが、どうなっていくのか。これは逆転があるのか。3キロット、さあどうだ。これはあんまり減らない。ちょっとソラテオンさん苦しくなってきた。5対1やったのに、最初5対1やったのに再起1人にやられてしまうのか。 S マックス霞、あー一撃なんとか踏みとどまったが、石化してしまっている。しかも石化してるのにまた動いてますよ、ハッシュが。3キロット、あー、そうか、石化S マックス霞、わあ、やられてしまった。なんとすごい大逆転、再起 S マックス恐るべし。常闇の船、これきついな。あ、でも
あの暴走入ったのかな。春梅がゲージ溜まりました。お、来たー。喋ってる間に、あ、シールド壊れてたんか。今ちょっとね、喋ってて見る余裕なかったんですけど、出ましたね、あの新しい必殺技が見れました。レイジングストーム打っていく。これでとどめを刺しますよね。またもやこれでデバフ無効、デバフ無効同士。さあどうなっていくのか。ダブルレップ剣、ダブルレップ剣。ただ1ターンなんでね、あ、1ターンの効果でほら麻痺入りました。これでまたダブルレップ剣打って、麻痺は入らない。ここで8923はレイジングストーム溜まってます。うん、レイジングストーム打って、これ烈風剣で麻痺を入れたいところだが麻痺は入らない。だ、どうだ、一騎打ち、一騎打ち。烈風剣の打ち合いです。烈風剣の打ち合い。烈風剣麻痺は入らない。さあどうだ、これは軍曹さん溜まっているのがレイジングストーム。ただこれ踏ん張りそうな感じもしますよね。踏ん張ります。烈風剣麻痺入った。これは結構きついか。麻痺、あー、烈風剣で決まる。ここでまだタクマが出てきて、これもしかして空手が治るんじゃないか。おお、治りました。状態上すごいですね。タクマストライカーで自ら天狗の状態上を治していくというグランブ打って、空手が恐ろしいダメージを取っていく。サイキ、カスミ、これレオナ厳しいか。450万というグランブ打って、これでじいさんを倒せばゲージが溜まるのではないかな。どうかな。あ、溜まらない。ただこれで溜まるのか。ロバートイレブン、どうだ。あ、溜まりました。覇王志向剣、やっぱこのトラっていう効果もあるので、どんどんゲージが溜まっていきます。あっという間に畳みかけて、あー、これはサンタさん厳しいが、マジでそろそろいいんじゃないかな。テコンドー、おっ、来た来た来たいや、早いですね。え、30回かちょうど。しかもテコンドーが出た瞬間見えたんで、テコンドー、このオズワルドのテコンドーですよね。いやー、よかった。うん、悪くないっすよ。おお、来た、かっこええやん。うおー嬉しい、これは嬉しい。行きます。このチャンスを逃したくないぞ、ほんまに。行け、うわー、緑、これさっきのパターンちゃうの。さっきのパターンと同じちゃうの、これ。赤、緑、緑だけはやめて。押した、ラスト。おお、あ、え、やっぱクマパの最初の1ターン目の総攻撃が非常に強力。覇王昇降剣打ってクリティカル上げて、シェンミいきますよ。シオン強いな、これ。シオンやばいっすね、マジで。吸紋もなし、武器もなしで、このポテンシャルマックスレイジングストームで、これは決まってしまう。これもうセリディさん、これ完全に来たよ。何何来たよ。流れ、いやいやいや、これ流れ来たよ。あかん、ね、流れ来たよ。いや、あかんってマジで。週1回、いや、絶対あかん。LR だよ、6000ダイヤだよ。6000ダイヤで LR だってないよ。いや、やめましょう。安い安い。いや、もうアテナはやっぱ入れれない、チームに。いや、厳しい。CD さんのアテナは絶対に合うと思うんだよな。あかんってマジで。いや、でもアテナ強いよ、本当に。もう多分絶対に CD さんのパーティーに一番いなきゃいけないのはラルフじゃない、アテナ。なんでやねん。絶対にアテナ。なんでやねん。俺はもうこれ、ま、カメパーで、俺カメパーだね。いや、カメパーにこそアテナですよ。本当にありえないって、アテナの強さ。あー、マジで気配ないな。ちょっと気配がないぞ。18回、あー、そろそろ出てくれ。ダイヤー、これ使い、おわっ、おわっ、きたー、マジきたー。これは神引きでしょ。マジか、喋ってる間に出た。おお、いやー、そうか、厳しいな。もう武器無理かな今回。いや、もう逆に開き直れるっていうね、パターンになりましたけど。あー、出たー、出たよ、ダイヤ不足。いやー、参りました。ラルフさん強い強い、もう参りました。ちょっとね、ダイヤ、とりあえず、どれや、これか、取ったやつを一旦開けますよ。天井が56なんで、いや、ちょっと待って、
で、これ今回厳しくない、ダイヤどこ？ダイヤが、あ、これね、あと何回回せるやろ、7回ぐらいか。いや厳しいってマジで、もう天井やんほとんど。さあ行きます。44回追加しましたけど、へそくりで。さあ45、え、マジか。うわー、46、ゲロ、よし、来た。これ、これね、これ、えぐないっすか。一撃っすよ。あの、ナイトメアギース完全体を、一撃でバスターウルフで倒すっていう火力、まあこれが本当にね、見た瞬間ちょっとびっくりしたんですけど、まあ頂上の補正もあるとは思うんですが、ただやっぱパッシブの能力見てる限り、本当にこれぐらいの火力が出てもね、おかしくない、バフの盛られ方なんで、まあ本当に脳筋一撃キャラ、ワンパンマン、ワンパンウーマンかっていう、本当にそんな印象のね、キャラになってます。さすがに厳しい。さあ、ミヌチ一人でどうしようもないけど、なんとか頑張ってほしいところですが、さあどうなっていくのか。さあここはマックスオニア打っていくが、さあミヌチに向かってオニア、いやーもう歯が立たないですね。ただこのバイスが硬いし、それで復活もするし、さあ来たオーバーキル、これはさすがに厳しい。ドカーン。でも怒り下げが入ってて全然一発打てない、やばいって。これクラークバルカンパンチ。さあ S マックスパワーゲーザーまだ打ってくる。このテリコもね相当強いんで、さっさとテリコを倒さないと怒り下げされ続ける。さあまたや、またやちょっと待ってくれマロカレが全然打てない。いやーこれはちょっとねひどいな。いや思ってたよりだいぶ強いぞクラーク、これちょっとえげつない。怒り下げがちょっとひどすぎて必殺が全然打てない。さあバルカンパンチ、これは技型には強いクラーク、ものすごいダメージが出ている。さあこれはバスターウルフで決まる。さあなんとかラルフがやられてしまうともう勝ちには全くないが、さあここでホーリーライトの効果で火傷が入ってるんですけど、この火傷はラルフでもう解除できない。さあ火傷ダメージで死んでしまう、まさかの火傷強すぎる。さあここはエトワルヒラントでシールド、シールドはもう貼れない。こっちはシールド貼る制限があるので、さあここはメドレーで回復していきたいが、これ状況はでも非常にやばいですよね。さあ V スラッシャーでなんとかネコレオナを倒す。さあ復活したネコレオナを倒してますが、いやー新刊がまだ生きてますね。女神官が、最初から最後まで生きてる感じになってますが、ホーリーライトでまたもやバフを入れていく。やけどダメージもある。さあメドレー打ってくる、これはもう絶望的な状況だ、やばいからのシオン、あーこれはもう非常にピンチ。さあ女神官えぐいっすね本当に。あかんあかんあかん、いやもう40回り出したらもうこれ天井やなマジっすか、相変わらずやな本当に、スーパー引き弱。さあもう何回でもやばいこれもう何回でもいいっすわ。43、44。さあもうこのこの際ランキング狙ったろうかないやーマジで引き弱いな。しかし45出るんかこれ、入ってるんか。マチはこれ入ってないまでありますねあロード長い。いやこうやって見返してみるとね、やっぱいろんなことがこのゲーム内で、ありましたね。まあ、今年1月の春英の登場によって、まあ、キャラの強さのねバランスがすごいこう春英の登場によってガッとね上がったというか、まあ、そこを基準になってきたんで、まあその戦いの面ではね春英がこう基準になったんかなとか思ってます。まあ、僕個人的にはでもやっぱりね、ガラガラポンですかねまあガラガラポンが一番こうなんていうのかな、動画的にも
楽しく撮れたというか、まあ、普段あの実況とかしてても楽しいんですけど、まあ、ガラガラポンが一番こうやっぱね、出るか出ないか分からんっていうところでは一番こう面白いかなとか個人的には思ってます。で、あさってにはねもうクーラーも来ますので、ガチャの方もねこう盛り上がっていくと思うし、2020年も本当にこうどんどんね、このアプリが盛り上がっていけばいいなとかね思ってます。で、本当にチャンネル登録、5000人に関しては本当に感謝してます。で、これからも動画もね上げていきますので、よかったらねこのまま応援してくれるとありがたいです。では今回はこんな感じで終わります。で、最後に万能破片宝箱がまた結構溜まっているので、これを開けて終わりましょうかね。30個あるので、まあ、50% ぐらいで出たらいいと思っているので、15個以上やったら、15枚以上引けばね、当たりかと思ってます。じゃあこれ開放して終わりましょう。では行きます。一気開け30、開けた、ファック。